ほど近い、まずはジパングに向かおうかと。全域、ね、ほら近い。まあまあまあ、ジパングは日本列島ですね。めちゃくちゃ狭いんだよね。行くぞー。あー、スティックの方が操作しやすいか。ただね、これまでのプレイで、割と海辺とかにね、アイテムある場所、ほら、こういうとこ。できるだけ回収しながら、行きますか。てか、鋼の剣落ちてるんだよな。おそらくどっかの冒険者のね、死んだ後なんだろうけど。さあ、初海戦。弱い。薬草にマヌーハ草。今回お金がなくなることない。なんかいら、世界樹の歯が落ちてたよ。びっくりした。なかなか動き出さないからよ。ああ、夜になっちゃった。旅人の枝。我は日いずる国より来たりし者。国ではヤマタノオロチなる怪物が、おり申して、みな困っておりまする。ヒノキの棒、すごい、いらない。あと一個、あと一個、そこだ。メダル35にしてね、タフネスになれるようにしたいね。お値段は45。こいつぼったくりじゃなかったか、800ゴールドぐらいはなかった、気のせいか。まあルーラポイントの追加のためにも、とりあえずね、ジパングに行きましょう。到着。いやー、これは位置的に本州、兵庫、大阪、和歌山ぐらい。はい、とりあえずジパング。確かね、イレブンのね、和の国もね、ジパングの曲使ってなかったっけ。町の探索まで終わらしたら、お、なんかイベントがこのまんま始まりそう。そうか。弥生は見つからなかったか。ボイスあり。卑弥呼様のお言葉に従い、うん、嫌な役割をさせたな。私たちは大丈夫なのでしょうか。あの魔物も洞窟の奥でいつまでおとなしくしているか。それでも弥生が見つかって連れ戻されるよりはマシだろう。若い娘を魔物の生贄に捧げるなんて。ですが、前の生贄だった鍛冶屋の奥さんは直前になって旦那さんと共に姿を消しました。その次に選ばれた弥生も生贄の逃亡が続いて、卑弥呼様はどうなさるのか。私は怖いです。私は怖いです。きっとまたすぐに、ね、前の鍛冶屋の夫婦は、ね、どこにいるんでしょうね。まあ知ってますけどね。そろそろ選ばれそうだよね、この子。あなたの年ならまだそう遠くへは行けてないと思うけど、もし里の中にでも隠れていたら。さあ、長話はここまでよ。他の誰かに見つかる前に逃げ出したことが、思ったよりも早くみんなにバレてしまったか。きっとこの里のどこかに隠れているはずだ。ぬるんって現れた。あと3個じゃ。お、あれ、お祈りあるわ、うん、
あんまり入れなさそうな井戸が。おったが入れたね。おしゃぶり。大人になっても甘えんぼ。ふむふむ。とりあえず一見、もう夜なんだよな。寝てる、ほら。すやすや。むにゃむにゃ。ぐーぐー。かしこさの種、木の帽子、結局両方使うんだけどね。ね、この時間だと情報がろくに集められない。まあせっかく夜に来たんだからね。夜にしか出会えないイベントがあるかもしれないんで。これは稲作をやっちょるの。あ、フロッグが夜でよかった。ゲロゲロ。おっす、ほらゴンド。これ地蔵破壊されてない？あ、倒れてる。起こしてあげたらね、地蔵の恩返しないですよね。地蔵ピンチだ。グーグー。何の役にも立たん。まあ、一つはここ。あれ違う。そんなところに。あ、袋か。ひでえ。ほら、ご覧よ。印がつけられてる。これはひどい。どこに隠れてるかぐらい覚えてるけど。天にまします我らが神よ、娘を救ひたまえ。娘が生贄に選ばれてしまうとは。タンス、布の服とかいらねえんだよ。で、娘はどこに隠れているんでしょうかっていうね。思いっきり次のマーカーで印つけられちゃってますけど。これ以上いけない。ここみたいですよ。あ、知ってるんだけど。おい、やりたい放題やな。いやー、くそー、どこにいるんだろう、全くわからないやー。どん、弥生さんですね。お願いでございまし。お見逃しを。もう一時。あ、喋った。生まれ育った故郷に別れを告げさせてくださいませ。旅のお方？誰にも言わない？まあ、一言だしね。ああ、よかった。はい。生贄に選ばれた弥生とは私のことです。役目を果たすために私を縛っていた縄が緩んでいるのに気づいて。魔物のことですか？もう何年も前のことです。その魔物は生贄として若い娘を差し出せと求めてきました。私たちには戦う力はありません。だから従い続けるしかないのです。生贄を捧げるのは里の長である卑弥呼様が決められたことです。私のことを知っているとバレたらどんな仕打ちを受けるか分かりません。
そして魔物が住む東の洞窟には、目的の一覧、作戦、戦歴システム、目的、思い出、思い出は覚えたやつだよね。目的、目的、まあいいか、行った後あるな。つうことで、そこの奥ぐらいにもうちょっとありそうだな。ほらほら、あ、2匹目、ミュー、ニャー、ルナ。じゃあ次アルテミスか。キャットバット、思ったより強くなら、いやでもヒットポイントが上がんないだけで他のパラメーターはえぐい上がりっぷりだな。じゃあとっととね、ひみこの屋敷にも行きましょうか。ひゃっはー、お邪魔しまーす。我らなるじひみこ様のお屋敷であるぞ。お休みだ、出直してくるがよかろう。入るんじゃねえか。ねえ、アリアハンはちゃんと止めたもんね。それに比べたらこのガバガバ警備を。まずはね、アイテム欲しいんで。お、そこ、こっくりこっくり、ツボジア、ツボジア、小さなメダル。これはね、あの町を一通り探索し終わった頃にメダル50枚は超えてそうだね。間違えた。ケイコギ、ウロコの盾、すやすや。よし、終わり。寝てる。シュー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 って言いながら寝てる。いやーシューシュー。そんな寝息立てるやついるかな。さあ朝にしなければいけないんですが、どうしようかな。やっぱね、ラナルーターがないとね、この辺だるーですね。となると賢者に転職させるのはラナルーター覚えてからかな。ここだね、富士山ですかね。船乗らないと何にもできねえな。てか富士山を日本の半分ぐらい富士山じゃねえか。ね、中国地方、四国、九州、九州がえらい小さいな。北海道行こうぜ。北海道、おっと、北海道の北の島は何でしょうかね。僕子供だからわかんない。くっそイラッとする。炎のイヤリングはね、吹雪耐性なんだよね。欲しいのは炎耐性なんだよな。
あいつら耐性、バギ耐性持ちすぎ。焼け焼け。マリンスライムじゃん。マリンスライムだったっけな。スクルトされまくって何もできなくなるんだよね。硬すぎて。魔法使いいないとそれが厳しいんだよ。はい、ということで朝になったんでね、あれだけ取ったらまたジパングに戻ろう。おお、これはジパングへようこそおいでまっし。金太郎みたいなのいる。わあ、外国人だ。おっと、これ確かファミコンの時外人じゃなかったっけ。オーブン、なんじゃそれは。ようわかんが、宝の玉なら姫子様が持っておったの。入れんかった。実様言うこと同じやな。もうアイテムの回収は終わってるんでね、話だけ一通り聞いて。僕の大好きな弥生姉ちゃんが生贄にされちゃったにゃーん。生贄を捧げなければオルシがやってきて皆を食べてしまうでしょう、ね、次の生贄は私かも。助けてくださいまじ。まあそうやろうな。ヤマタノオロチは恐ろしい化け物じゃ。よくネタで、ネタじゃなくて本気で言ってる人もいるかもしれないけど、言われるやつが、ヤマタノオロチなのに首八つねえやないかってやつね。本に男の子でよかった。娘だったらいずけにされてたが心配ばかりだったよ。男女差別ですか？どうして生贄が男ではいけないんでしょうか。私この国に神の教え広めに来ました。おお、ここでは卑弥呼神様ね。我らがあるのも卑弥呼様のおかげじゃ。だから生贄が、オロチには生贄じゃと言うてくれたから。あの裏いますかね。夕方限定が一番きついよな。夕方短いからな。しかも時間合わせにくいしね。誰かいますか。おら、あ、いたわ。え、弥生は無事でいるだろう。あ、こいつか。我らの主、姫子様のお屋敷じゃ。外国では皆そのような奇妙ないでたちをしておるのか。まあ確かに奇妙だけど。ぬいぐるみ。姫子様もオロチには頭を悩ませているはずじゃ。オロチを退治できたら姫子様も喜ばれましょう。おお、じゃあ俺が退治してやるか。多分ね、このまんま楽勝に勝てると思うけど。楽勝ではないか。結構強そうだな。姫子様は近頃まかうしきな神通力を身につけられたとかどうとか終始言ってたもんね。生贄は姫子様の予言によって選ばれるのよ。人減ってね。まあいいけど。ね、ね、俺、終始を言うのね、ハリウッドザコ師匠ぐらいしか知らねえんだけどね。卑弥呼はザコ師匠だった。なんじゃお前は。喋ったー。いいえ。絶えずとも良いわ。そのようないでたち。大方この国の噂を聞き、外国からやってきたのであろう。愚かなことよ。わらわは外国人を好まぬ。早々に立ち去るのじゃ。良いな。くれぐれもいらぬことをせぬ身のためじゃぞ。じゃあ俺帰るから。え、何これ本当いけないの。うん。
これだからザコ師匠は。はい、ということでジパングでしたが、ジパングね、何にも売ってないし、次行こっか。おそらく現状装備でもね、勝てると思うけど。それではね、次はね、このまま北上していきたいと思います。船で行きましょう。ね、このね、何の意味があるかわからなかったワン。そろそろだいぶ種たまったな。ボス戦前にね、どっかでまた種を厳選しようかと思います。次のボスはヤマタノオロチかボストロール。あーと何いたかな。あとはやっぱネクロゴンド行く前にはドーピングしたいね。加速、あれか、もうしてた。ヘルコンドル、バシドーラは勘弁な。変えるのめんどいぞ。やめてー。そう、俺には効かないんだ。よい、こいつら2回攻撃してね。レベルアップ。はい、ということでイオラ。まあここで転職しようかとも思ったんだけどね、ラナルータまで我慢したい。さあ次の目的地はそこですが、降りましょうか。この辺でアイテムとかね、その辺をちょっと探しつつ、力の秘密、力自慢。命の木の水場、種源泉を、種源泉をせねば。30分以上かかりそうだな、次の種源泉。雪山、いやー便利だね。ちょっと敵戦いたいんであえて使わない。おっと、メタスラ君、命令させろ。戦う装備、刃のブーメラン。攻撃装備、毒針。攻撃装備、こいつは刃のブーメランだからよし、装備、毒針、攻撃よし。さあ3体やったぜ。いけいけいけ、よしよし、2体はいったな。オッケーオッケー、悪くない。ちょっと装備をね、幸せの靴、転職前にレベルを上げたい。夕方、お風ブー、風ブー、 MP を使うな、バッチリ頑張れ。110に行ったね、イオラ。強いな。夜になる前に入っとこう。